ピアスピ。すべては神と一人の男の間に交わされたある契約から始まった。ユダヤの預言者モーセは神ヤハウェから言葉を授かり、民をエジプトから解放したと言われている。その契約の証として聖なる3つの宝が与えられた。神の言葉を刻んだ石板、神の力を宿し奇跡を起こすアロンの杖、神の恵みで飢えを癒したマナの壺、そしてこれらを収めた契約の箱アーク。旧約聖書に記されたこの箱はソロモン王の時代、神殿に安置されたという。だがある時を境にその姿は歴史の闇に消えた。そしてその行方は未だ謎に包まれたまま。しかし一説によると東の果ての島国へ渡ったという。そう、もしかするとアークは今もなおその場所で人類の真実を明かす時をひっそりと待っているのかもしれない。ねえ、ハワイ着いたらまずパンケーキ食べに行こうよ。いいね、それ私も調べてた。だからいや、みこしはもうバランスが大事だからさ。ゆうやじゃん。は？さやか？またかよ。ちょっとどこ行くの？どこってハワイだよ。ホノルル。みこし担ぎに呼ばれてさ。ハワイ？うちらも行くんだけど。知り合いなの？なんていうかみこし仲間。東北震災の時一緒にみこし作ったんだ。この人のおじいさんみこし職人で。ゆうやと私が初めて出会ったのは東北の震災の直後。私たちにできることはないかって仲間で集まり、被災した町のみんなが希望を持てるようにみこしをあげよう、そう言い出したのがゆうやだった。おじいさんがみこし職人と言ってもゆうやがみこしを作るのは初めてのこと。何度もおじいちゃんに聞きながら作った。材料は津波で流された神社の廃材だった。傷んだ木を使うのは難しかったけれど、それでも町の記憶と祈りを込めたかった。それだけでなく協賛金を集めることも仲間を集めることも全部手探りで困難の連続だった。しかもおじいちゃんはみこしの完成前に。それでもなんとか被災地でみこしをあげることができた。それ以来私とゆうやはなぜか偶然ばったりと出くわすようになった。日曜がみこしの本番なんだけど一緒に担ごうぜ。マジか。私たちは日曜に帰っちゃうんだよね。そっか。またどっかで会えるっしょ。俺はあっちのゲートだからそろそろ行くわ。頑張ってね。さっきの人偶然出会うってやばくない？実は何度もあるんだよね。なんかさ、ここまで来るとただの偶然って感じがしないんだ。縁っていうか前からつながってた、そんな感覚。アークは？もうとっくに避難しておる。よかった。我々も早くここを出なければ。私の体では到底逃げきれん。お前は今すぐに護衛隊と一緒に出るんだ。でも早く行くんだ。アークを頼んだぞ。分かった。アーク、よかった。無事だった。おう、お前も担ぐか？貴様なんと無礼な。冗談ですよ。アークは任せてください。必ず東の国へ届けます。ああ、頼んだぞ。じいさん、ちょっとここがきしむんだが。どれどれ、わしが直そう。じいさん、もう歩けぬ。わしを置いてゆけ。じいさん、ここで死んじゃダメだ。東の国までまだある。限
はもうとうに過ぎておる。わしはここで。ダメだ。じいさんが作ったアークだろ。死んだら誰が直すんだ。ずっと隣で見てきたはずだ。あとは頼んだぞ。じいさん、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 まだ死んじゃダメだ。まだ震災復興のみこしは完成してない。俺だけじゃ作れないよ。ずっと隣で見てきたはずだ。お前なら大丈夫だ。待てよじいさん、まだ聞きたいことがたくさんあるんだ。じいさん、じいさん。あれってあの時のおじいちゃんが、なんか私たち遠い昔からの知り合いなのかな。確かに受け取りました。この真実は我々が大事に守り抜きましょう。アークは確かに運ばれていた東の果ての島国。しかしそこに託されたのは奇跡の道具だけではなかった。それは始まりを記した書、神と宇宙、そして人類の秘密が記されている。契約の箱はなぜ東の島国に運ばれたのか、そして今もなおその箱を守り続けているのか。その答えが明かされる時は近いのかもしれない。偶然なんかじゃない。はるか昔に交わされた契約が形を変えて今も私たちの中に息づいているのかもしれない。らっしゃい、らっしゃい。イスラエルの王であったソロモンの秘宝と日本の関係は遠いように感じるが、実はたくさんのつながりがある。まず約3000年前に作られたアークは驚くほど日本のみこしに形が似ている。金で覆われた箱、羽を広げた金の鳥、そして2本の担ぎ棒。これらの特徴にみこしが酷似している。さらにみこしを担ぐ際のワッショイという掛け声がヘブライ語、つまり古代イスラエルの言葉で神が来られたを意味すること。そして徳島剣山に伝わるアーク伝説。この地ではみこしを山頂に運ぶ神事が今も受け継がれており、戦後には GHQ がこの山を調査していたという記録も残されている。ソロモン王の死後、イスラエル王国は分裂しユダ王国が誕生した。その首都エルサレムの神殿の門には日本の皇室の家紋である16弁の菊花紋とよく似た紋章が刻まれている。またユダヤ教の象徴であるダビデの星六芒星はなぜか伊勢神宮内の石灯籠に刻まれている。さらにアークの中に収められていたとされる10階の石板、アナの壺、アロンの杖は日本における三種の神器、八田の鏡、勾玉、草薙の剣と不思議な対応関係を持つと言われている。これらをはじめとした神事や風習、言葉の共通点の数々はユダヤと日本の間に何らかの文化的歴史的な接点があった可能性を示唆している。その仮説の一つが日ユ同祖論。
この説は今でも多くの研究者や歴史愛好家たちの間で語り継がれ、検証が続けられている。これら現実に残された断片と物語の中でさやかが見た夢、そして現代で重なっていく縁、これらは単なる偶然か、それともはるか昔から続いてきた必然の連なりか。あなたはどう感じただろうか。